はいどうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、りゅうです。さあ皆さん、群雄割拠イベントは楽しんでいらっしゃいますでしょうか。まあ基本的にはラビリンス反則フェスティバルとか言われてまして、まあラビリンスしか当たらんみたいなね、そういうイベントになってるんですよ。まあそれはいいんですよ、別に新パック売りたいからさ、コナミも。まあラビリンスの強さをね体感していただくっていうところで、まあいいと思うんですけども、まあ今回のイベント悪魔族と天使族しか使っちゃいけないっていう、まあそういうねルールになっていまして、テグダイガーズがほとんど飛んできません。はい、あの無限紅葉と、まあ、一応バーミリオンデクレラぐらいは使えるんですけど、なんかその他の、ギミック、まあ、ほとんど飛んでこないんで、テクダ誘発が。要するに何が言いたいかっていうと、ありえないほど先行ゲーになってるんですよ。マジで先行ゲー。ゾウジーとかもねえし、なんかその高校マックリ札も一応ある程度限られてるので、高校マックリが結構厳しくなっていまして、まあ、もちろん高校ばかりで勝ってる人もいるとは思うんですけど、基本的には誘発がないっていう環境って先行ゲーなんですよ。で、究極の先行ゲーって何ですか？そう、究極の先行ゲーは先行ワンキル。でね、なんかコナミくんね、規制し忘れてるモンスターいるんですよね。アテラっていうモンスター皆さんご存知ですか？これ、モンスターゾーンにすでに存在してる状態で、なんか天使族が、出てくると相手に600万を与えるよっていう、なんかうんこ投げつけるみたいな効果してるんですけども、これを3体並べると何が起きるかっていうと、天使族を出すだけで1800のダメージが相手のライフにぶち込まれるんですね。だからまあ要するにアテラが3体いる状態で天使族が5回特殊召喚特殊召喚すれば相手のライフ8000は削り切れるってことなんですよ。誘発が一切飛んでこないので、今回はねものすごいねテテスターブが決まるんですね。テテスっていうモンスターが天使族モンスターをドローした時にそれ見せるとなんかドローできるっていう効果、これ対地なく使えるんですよ。だから実質テテスターボっていうギミックはテテスが盤面に出ている状態で天使族を引いたらもう一生ドローし続けることができるっていう、そういうギミックだったんですね。だから今回そのテテスターボを使って、アテナを3体爆誕させて相手の、ライフを先行で焼き切ります。はい、イベントで。いや、コナミくんね、なんかこういうカード結構ね、イベント前に規制してくるはずなんですよね。なんかクソゲーが起きそうなカードは。なんかね、許されてるんですよ。これ規制し忘れか？とりあえず許されてるから使うか。ああ、デュエル。スタンバイ。アテティス来た。これ、もうハンドだけでこれテティス揃ってんだ。強烈召喚発動。召喚権一回増やしておこうか。テテス爆弾。無限包囲を持ってなかったら終わりですけど大丈夫です。リロード発動。あ、なんもなさそうですね。なんもなさそう。あのね、いやこの環境でね、やっぱね手札誘発引けっていう方が難しいですからね。これテテスを一応無効にするカード無限包囲とか、あと。まあ、入れられればですけど、バーミリオンデクリアラーみたいなカードが一応ありますけど、まあ、言うてそのくらいです。はい。なんで、止められません、基本的には。無限合意をちゃんと3枚入れてる人がどのくらいいるかっていう話なんですけども、まあ、結構、先行リセムラ環境になってますので、いや、高校取ったら絶対サレンダーされるんですよね。なんだこのクソイベントみたいな感じになってんですけど、いや本当にね、手札誘発って大事だな。手札誘発ってめっちゃ大事だわ。手札誘発ない時点でね、一気にクソゲー始まるよ。遊戯王とかいうゲーム先行ゲーすぎるから、手札誘発でギリバランス保ってるけど、このない環境あまりにも先行ゲーすぎてびっくりしちゃった。ちょっと見ていただいて恐縮ですが、今からあなたを殺します。もうこれもちなみに止まりません。もうどんなことがあってももう天使族とドローソースと手札入れ替えのカードしか入ってないんで、さあ引き切りまであと何枚だ。あ、 OK 引いた。ではですね、ちょっと見にくいですけど、見にくすぎませんかね。あまりにも見にくくて草なんですけど、手札多すぎてちょっと見えなすぎる。はい。で、なぜか規制されていない、許された最強モンスター、アテラを爆弾。はい。はい。
と、まあ、ちょっととりあえずなんか適当に、特殊召喚していきましょう。代行者のこの MU を特殊召喚して、モンスターが特殊召喚に成功した場合、アテラの効果を発動。アテラの効果はなんかモンスターが召喚判定召喚特殊召喚された場合に、天使族のね、天使族のモンスターが召喚判定召喚特殊召喚された場合に600ダメージを相手のライフに与えるという、まあ、うんこ投げつけ効果ですね。で、レベルが7以上の天使族を見せると特殊召喚できる、エンジェル O1 が特殊召喚され、そしてソロ効果の発動に遷してアテラの効果が3回発動。うんこ投げつける効果。パーンパーンパーンアテナの効果、フィールドのモンスターを墓地送って、墓地から天使速を特殊召喚、アテナの効果発動。パーンうんこを投げつける効果3回発動。はい、相手のライフに1800ポイントの大ダメージ。パーンパーンパーンいやこれクソみたいなデッキだな、本当にクソだわ、クソ。ああ、じゃ壁とやっててくれラビリンスの方がまだマシだわ。遊戯王しようとしてるもん。なんかさ、ラビリンス強くてなんかすごい、なんかあの賛否両論の主にピの方がめちゃくちゃあの流れてきてるんですけど、僕のツイッターにはクソラビリンスペースみたいな。まだマシじゃないですか。だってあのデッキ遊戯王しようとしてません？一応まあ、神穴とかガウンセしてくるパターンもあるから、まあ、微妙だけど。なんか、まだ遊戯王しようとしてるでしょ。俺、遊戯王しようとしてないもん。遊戯王は神ゲーだな。これはまた、氷楽召喚から入って、テテウス爆弾させること可能ですね。氷楽召喚、効果発動。メインフェーズに転移速モンスター一体を召喚。現れろ甲子園テティス、テティス&うちで発動これであの魔法カードしか引かんみたいなゴミみたいな反動じゃなければ大丈夫。あーオッケー。さあテティスターボ発動しまーす。あれこれいけそうやん。やったぜ。おちょっと相手死んでるかこれ、大丈夫だ。あーちょ見てけって、ちょ俺の最強機見てけよ。このデッキハードル高すぎだろ。あ、これいけそうだな。これはね、まあビーナスから入りましょう。で、あ、ちょっと無限保養やめて。ちょっと一回、まあ、このチェーン大体核なんだよな。ラビリンスの大体核なんですよね。大体ね、これ一生核でチェーンなんか確認してくるのめっちゃうざいんですけど迷惑じゃない。俺のテティスターボのなんか無限保養ここに打たないって絶対これ家具でしょ。これ時計のね、なんか椅子と電気だけだったらもう本当この瞬間にゲーム終わってっけど、やべ、ワンドローごとに必ずチェーン挟むのめっちゃうぜいやー、やっと使ってきた、やっと使ってきたよ。もうどうして俺に気持ちよくデュエルさせれんだ。まあ、でも時計から使わないってことはこれ時計ないでしょ。フェアウェルカムラビリンス、ああこれ多分レンタルデッキの方だろ、これ多分フェアウェルカム入ってるってことは多分レンタルデッキの方だと思います。ああもうこれチェーンなくなった。ああオッケーオッケーオッケー、今からお前処刑してるからな余計チェーン確認の刑で今からてめえを処刑してやるからちょっと待ってろ。ああちなみに最後までちゃんと見てけよ俺の展開。もうなんか相手見てくれてるぞ、これいけるかもしんねえ、これ奇跡の。おいおい、何されたしてんだてめえ。